今朝9時25分に16日間か17日間生命というかその生きることに一生懸命戦ってきた加藤さんは亡くなりました。でご家族の気持ちを思いやると私も食いても食えないんですけど、いくら私がその言葉で言ってもご家族の中の本当の奥さん並びご親族の中の深い悲しみの中にはとは比べようがないぐらいのとこでしょう。で今先ほどご家族とお目にかかって、まあ黙祷を捧げるとか喪に服すだとか、それはもちろん人間の気持ちとして自然とそういう喪に服したいとかその気持ちはあるんですけども、やっぱり追悼といいますか、加藤さんが亡くなった現在私が心の中での喪に服すというか追悼するのはこの映画を完成させて皆さんに見ていただいて、こういう場面だったっていう、そのそこの場面はフィルムとしては使えないんですけども、その中に加藤さんのアップではないですけどもフィルムがあるんで、それを使って撮影は続けます。そのことをご家族に今話をしてご理解いただいて、で今日今そのご家族と会ったあとすぐこうやって記者会見してるわけです。ご遺体にはまだ今後は、例えば今日これからですね広島の方で会われるということはございますか。できません。最後に勝さんが加藤さんにお会いになったのはいつになるんですか。27日昨年の、27日今日のその、まあ、先ほどの話といいますか話し合いといいますか、これは武宏さんも一緒だったんです。武宏さんは、昨日から勝さんと一緒にこ、はい、岡山に見えてるわけです、はい、どんな様子ですか。ですからその、まあ、だからそこのところをですね私が言うとあれなんですけど、こうその本身でもってつこうとかなんとかっていう気持ちだったらですね、それはとんでもないことなんですけども、まあそんなことありえないわけですね。だから自分としても初めてのこういう映画のデビューっていうか、それでこういうような大きな事件になったことですから、彼の心の中においてはまた私と違う形の何か重いものがあると思いますね。もちろんこれからも警察の、まあ、事情聴取もあるんでしょうけど、うん、でそういう中でのね映画の再開っていうのがね、うん、これはまたいろんな意見があると思うんですよ、そこまである人だから、なぜ再開するのかという意見もあると思うんですよ、これについてはどうですか。ですから例えばこれを全面的に中止しようと、うん、今は撮ってきたフィルムも何も全部やめようと、うん、そしたら
皆さんからご理解いただけるのか、それで加藤さんに対する何か追悼になるのかと、皆さんに見ていただくということが真の僕は追悼だと思ってますから、まあ、こうして亡くなってしまって加藤さんが勝さんの加藤さんに対する今のお気持ちはどんなお気持ちでいらっしゃいますか。あれだけの大ベテランであるし、非常に、まあ言葉ではどういうふうに言っていいかわかんないんですけども、立石であるしベテランである加藤さんがそこの場面でこういう目にこういう事故に遭ったと、これどう言っていいか言葉が見つからないんですよ。加藤さんになんて、まあここに加藤さんが治ってここに出てきてくれたらそれはなんか言いようがあるけど、今ただ見てくれと、この作品を、まあ、見てもらいたいと。加藤さんの映画界に生まれてからのずっとやってきた映画生活、演劇生活、立石の生活の中のやってきたことを思うと、なんだこんな映画でこうなっちゃったのかっていうことだけは言わせたくないような作品にしたいと。